はい、皆さんこんにちは。また、2018年9月27日、過去の映像のコメント入り動画を投稿します。当時私が行くキャンプ場はもう支笏湖一択でした。で、この日もビフエキャンプ場に向かっていたところですが、あれ？キャンプ場やってない？この日ビフエキャンプ場が臨時休業をしていたので、隣のモーラップキャンプ場へ移動しました。今日はいつものビフエキャンプ場ではなくて、なんだっけ、モーラップキャンプ場です。ビフエキャンプ場がこの間の台風で木が倒れてキャンプ場までの道が寸断されたとのことで、今日はこの初めてのモラップキャンプ場に来てます。なんか夜結構寒いっていうんで、ちょっと夜のちょっとした焚き火をするための、小さい木や枝をちょっと探しに行こうと思います。おっとあった。でこの頃はまだ焚き火台っていうのを持ってなかったので、バイオライトっていう小さい小枝を燃やすぐらいの小さい焚き火しか持っていなかったので、拾ってる薪も小枝ばっかりです。この時期のキャンプの何がいいって、まず涼しい。寒くなったら夜暖を取ったり着込めば、なんとかなりますんで、あと虫が蚊とかね、そういう嫌な虫がいないっていうのもすごくいいし、あと今日も自分の他にキャンパー2組かな、キャンプ場が空いてる、そういったのもすごい、秋のキャンプの魅力ですね。あとまだ今日はちょっと早いけど、もうちょっとしたら紅葉で、山もすごく綺麗になるし、これからがキャンプのハイシーズンって言ってもいいんじゃないですかね。当時はまだキャンプブームではなかったので、北海道民はもうお盆が終わったらキャンプをしないっていうのがもうスタンダードだったので、もしかしたらこの時期、この秋が一番キャンプが気持ちいい時期なんじゃないのかなっていうのをうっすらと気づき始めてきた時期ですね。で、キャンプ場をチェックインするときにも管理人のおじさんに、こんな時期だけどキャンプするの？寒いよってすごく当時は驚かれました。それくらい北海道民はこの時期は誰もキャンプをしないという時代でした。この頃はキャンプチェアに座って調理をするっていうことしか知らなかったので、今の地べたスタイルとは違うやり方でキャンプをやっています。で、当時はカー団地という映像作品にハマっていて、その映像の中で車の中でこういったガスバーナーを使って調理をするシーンがあって、そういったスタイルにも憧れていたので、キャンプではあえてガスを使った調理をやっていました。モーラップキャンプ場はビフエキャンプ場と違って湖畔沿いにしか、キャンプサイトがないので、基本テントを設営する場所は砂地です。あんまり砂って、好きじゃないんですけど、もうこの時は仕方なく苦手な砂地にテントを設営しました。あと一つ気になったのが、ここのキャンプ場、当時は携帯電話の電波が全然なかったので、夜ちょっと動画を見ようかなーって時全然見れなかったですね。今はちょっとどうかわかんないですけど、
そこが当時ちょっと不便に感じたところでした。今映ってたのが先ほどご説明したバイオライトっていう小さい焚き火台ですね。もう本当に小さくて細い枝しか燃やせない、ほぼ観賞用の焚き火台なんですけど、火を燃やしてその熱で、スマートフォンなどのバッテリーも充電できるよっていうので、これ面白いなと思って当時はそれを買って焚き火を楽しんでました。でこの頃はまだ上からライトを吊るすっていうスキルがなかったので、テーブルの上だとか、テントの上にちょこっとライトを引っ掛けることしかできなかったので、基本このようにもう真っ暗ですね。でも自分の手元を照らすだけの明かりで十分だったので、この時は全然これで問題はなかったです。ファンが回ってるような音ですけど、焚き火の熱でファンが回って風を起こして、さらにこの二次燃焼で焚き火を燃やすっていう仕組みなので、ちょっとこのファーンって音が、聞こえるようになってます。前回もご説明しましたが、この時はもうテントの中で過ごすだけでももうテンションが爆上がりでしたので、DVD を見ながらのんびりとテントの中で過ごしております。いやー、なかなか面白かったです。ごめんなさい、何度も顔を洗う映像が出てしまって。この時は鏡がなかったので、スマートフォンをセルフィー、自分に向けて自分を映して、それを鏡代わりにして顔を洗ってました。でついでに撮影もして、それを動画に編集したということです。まだ9月ということもあって、管理人のおじさんが言うほど夜は寒くなかったですね。で日中もこのようにシャツ1枚で過ごせるし、本当に気持ちのいいキャンプでした。基本的にテントサイトはオートサイトではないんですけど、駐車場のすぐそばに湖畔があるので、全然車から荷物を運ぶのは全く苦ではなかったです。というわけで2018年9月のソロキャンプの映像でした。この当時まだキャンプブーム前だったので、今はどうなってるかわかんないんですけど、この時以来モーラップに行ってないんですよね。ですので、この映像を見て気になる方はぜひモーラップキャンプ場も利用してみてください。最後までご視聴ありがとうございました。